50番名古屋校木曜日19時のクラスの皆さんです。担当は愛先生です。チームワーク抜群の名古屋校木曜日クラスです。みんなで難しい構成にもチャレンジしました。みんな大好きロッツイジュースのお手合を楽しんで表現する姿をぜひ最後までご覧ください。それでは名古屋校木曜日19時のクラスでお手合ごついどうぞ。名古屋校木曜日19時のクラスの皆さんでした。